地球の皆さんこんにちは。ルイルイかわいい。どうも月くんです。今日はウルトラマン X 最強怪獣ランキングトップ10。評価基準はこちらのルールにのっとって私ができるだけ客観的に人気や知名度ではなく純粋な強さのみでランキングをつけさせていただきました。今回のランキングは上位は割と早く決まったんですけど、すいません、デバイダーに怒られました。上位は割と早く決まったんですけど、9位10位争いが激しすぎて苦労しました。惜しくも外れてしまった怪獣たち今ここに出してますけど、いずれも強敵だったということをお伝えしておきます。チャンネル登録をしてくれたら鼻リコーダーを披露します。それではランキング発表です。どうぞ。10位は2話、11話、12話、13話、14話、21話、22話劇場版に登場した電脳怪獣サイバーゴムラ。防衛チームのジオがゴムラのスパークドールズを解析して作り出したサイバー怪獣で、かなり高い戦闘力があります。両腕の大きな爪や尻尾での攻撃が強力で、防御力耐久力にも優れていて、人類側の戦力としてめちゃめちゃ頼もしい性能です。必殺技のサイバー超振動波も非常に強力で、12話ではザラガスの再生能力を貫いて爆破していました。正直性能的にはもう少し上の順位でも良かったかもしれませんけど、誰かと共闘して敵を倒すことが多かったですので、今回はこの順位にしました。人類の頼もしい味方サイバーゴムラが10位にランクイン。9位は5話イージス光る時に登場した暗殺宇宙人ナックル星人バンデロ。M78 ワールドから来た昭和顔のナックル星人で、持っている銃で空間に穴を開けて次元移動をすることができます。商人らしいんですけど、戦闘力は高くて動きが俊敏で、銃での射撃も相当な腕前です。それに加えて手段を選ばない戦闘スタイルで、成人なので頭もいいですので、ウルトラマン X もこいつできるぞといったほどです。ウルトラマンゼロでも簡単には倒すことができなかったナックル星人バンデロが9位にランクイン。8位は17話友達は怪獣に登場した怪獣キングゲスラ X 個体のダークサンダーエナジーです。キングゲスラがダークサンダーエナジーの影響で超絶強化された個体です。通常のキングゲスラよりも攻撃力も防御力も大幅に向上していて、弱点だったはずの背びれも触るだけでダメージを受けてしまうほどのダークサンダーエナジーを帯びていて、ジオが攻撃してもフルシカトできるほどの強度になっています。ベノムショットという全身からトゲを放出する必殺技がめちゃくちゃ強力で、ベムスターアーマーの上からゴリ押ししてベムスターアーマーを破壊した上に X にも大ダメージを与えました。第一にキングゲスラがこんなに強いなんてと言わしめたキングゲスラ X 個体ダークサンダーエナジーが8位にランクイン。7位は11話未知なる友人に登場した宇宙ロボットキングジョー X 個体。ウルトラマン X に出てきた個体は硬い体による防御と分裂を利用した回避性能の高さでウルトラマン X をかなり苦戦させました。打撃系の攻撃はいつものキングジョーという感じでほとんど効いている気配がなくて、食らえばスパークドールズになってしまうので負け確定のウルトラマン X のザナディウム光線も初見にもかかわらず回避していたので、危機察知能力が非常に高かったです。サイバーゴムラと X の2人がかりで倒したキングジョー X 個体が7位にランクイン。6位は15話戦士の背中に登場した古代怪獣ゴメススペシャルダークサンダーエナジー。ウルトラ Q の1話に登場した始まりの怪獣である古代怪獣ゴメスの別個体がダークサンダーエナジーの影響によって超強化された姿です。ニュージレに入って強いゴメスが見れるって素晴らしいことですよね。ダークサンダーエナジーを浴びる前から力勝負なら X よりも上だったんですけど、浴びた後は戦闘力が大幅に向上していて、破壊光線や衝撃波でウルトラマン X を圧倒します。途中サイバーゴムラが X の火星に入ってからも2対1でも互角に戦う強さを見せました。まるであの有名怪獣を思わせるような強さを見せたゴメススペシャルダークサンダーエナジーが6位にランクイン。5位は8話狙われた X に登場した宇宙恐竜 Z、X 個体。皆さんご存知 Z なんですけど、このウルトラマン X に出てきた個体もかなり強くて、いろんなアーマーを駆使して戦うウルトラマン X を
絶望的な実力差でボコボコにしました。初代 Z が見せたテレポート能力は使っていませんでしたけど、相変わらずのフィジカルの強さと超強力なバリア、光線反射能力は健在で貫禄の強さを見せつけました。ゼットンアーマーがなければこの時点の X では対抗する手段がなかったであろうゼットン X 個体が5位にランクイン。4位は6話星の記憶を持つ男、7話星を超えた誓いに登場した石化魔獣ガーゴルゴ。その名の通り、その目から放つ石化光線が最大の武器で、数多くの星を滅ぼしてきた強豪怪獣です。当たれば即試合終了の石化光線を持っているだけで相当強いんですけど、ガーゴルゴンの強さはそれだけじゃなくて、シンプルな戦闘能力も X より上で、伸びる触手で噛みついたり、ルディアンと X から同時にダウンを奪えるほどの稲妻状の破壊光線も放つことができます。しかも人類を脅迫してくるような知能の高さも持っていて、弱点をつかなければどうしようもないほどの強さを見せたガーゴルゴンが4位にランクイン。3位は14話光る大空つながる大地に登場した幻影合心大魔帝グアスペクター。モルドスペクターをベースにギナスペクターとジュラスペクターの魂が集結して乗り移って強化されたのがこのグアスペクターです。まずモルドスペクターの時点で銀河ビクトリーナイトエクシード X の3人を相手に押されはするものの3対1でも戦えるほどの強さを持っていました。グアスペクターになってからはさらに強くなって X 銀河ビクトリーの3人がかりでも驚異の耐久力とバッドアックスとバッドキャリバーの二刀流で圧倒します。その後ウルトラマンたちがエクシード X とウルトラマン銀河ビクトリーになったことで少しずつ抑え始めますが、ニュージェネウルトラマンが3人がかりで倒したグアスペクターが3位にランクイン。2位は劇場版ウルトラマン X 来たぞ我らのウルトラマンに登場した閻魔獣在郷軍。この世を地獄に変えると言われている恐ろしい怪獣で、口からは強力な破壊光線、胸からは火炎弾を放つことができて、さらには触手を出して敵のエネルギーを吸収することができます。防御面も優秀で、体が硬くて打撃技は一切効かないと言っても過言ではありません。さらには背中からゴーグアントラーやゴーグファイヤーゴールザ、剣レマーガをバンバン生み出すことができて、全く隙がありません。あのエクシード X でさえもほとんど手も足も出ずにボコボコにされて、ただ負けただけではなくて変身不能にまで追い込まれました。初代ウルトラマンとウルトラマンティガとウルトラマン X の3人を相手に互角以上に戦った在郷具が2位にランクイン。1位は21話美しき終焉、22話虹の大地に登場した虚空怪獣グリーザ。出ました、グリーザです。多くの方はでしょうねって思ってると思うんですけど、グリーザはウルトラマン X のラスボスで超個性的かつ圧倒的な強さを持った怪獣です。怪獣と一応表記されていますけど、最強最悪の自然災害といった感じで、星の生命エネルギーを求めて星ごと自分に取り込んで全てを無にしてしまうという存在です。けどこのグリーザという怪獣は存在していないものが存在しているように見えているだけで、グリーザがいるように見えているそこには本当は何もないんですよ。ちょっと説明が難しいですけど、何もないはずなのに何かいるというわけのわからないものと戦わなければならないんですよ。不気味な音を発しながら不規則な動きで瞬間移動したり時空を歪めたり、こちらの攻撃は一切当たりません。なんかいるように見えてもそこには何もいないので、それなのにグリーザ側からの攻撃は一方的に通せますから、誰と戦っても一方的にボコボコにできる最悪なチート能力を持った怪獣です。本来無であるものを脳が無理やり視覚化しているという中二心をくすぐる設定と、得体の知れない不気味さを視覚と聴覚に叩き込んで多くの視聴者にトラウマを植え付けた虚空怪獣グリーザが堂々の1位。はい、いかがだったでしょうか。ウルトラマン X 最強怪獣ランキングトップ10でした。ここまで見ていただいて本当にありがとうございます。X は全22話と劇場版しかないのに強い怪獣がゴロゴロいて、地球を守ってくれた X に感謝しながら撮影していました。冒頭で少し紹介した惜しくもランクインできなかった怪獣たちも非常に強かったですので、作り応えのあるランキングでした。
こんな感じのランキング動画ですとか解説動画などどんどん公開していきますので、少しでも面白いと思っていただいた方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは次の動画で。さよなら。